今、後ろには、さくらと綾瀬がいるんですよね。二人は戦えそうですか？戦えないですね。また恐怖しているようなので、逃がすには付き添いが必要でしょう。なるほど。了解です。彼らは、人の形をしていますか？手が2本で、足があり、踏みつける形をしていますか？スクラップブックで見た怪物は、もっとまがまがしい感じでした。完全に変身していたら、おそらく人間の技は通用しなかったでしょう。しかし目の前にいる怪物はそこまでではなく、人に近いです。ただし、それでも、その姿には本能的な恐怖が、芽生えます。3チェックです。成功で1、失敗で 1D6 です。化け物を見たのは初めてだが、一週間の暗闇の中で、俺は、いろいろな覚悟を終えている。ゲイ。もう発狂は嫌だ。怖い怖い。あ。じゃあ。金切り声、あるいは気絶。偶数で金切り声、奇数で気絶としましょう。では富田さんは9ラウンドの間、金切り声の悲鳴を上げ続けます。頭を抱えて座り込みました。ちー。また、神話生物を見て発狂した富田さんは、クプルフ神話、機能を 5% 獲得します。やったね。クチ君、化け物って本当にいるんだね。私は、将来、警察になる身として一般人を守らなきゃいけないの。皆さんは逃げて。いや、人数が減ると、あいつらが本格的に変身するかもしれない。逃げて人数を減らさない方がいい。背後に守ったまま戦うんだ。そういうことだったのね。わかったわ。チェ、逃げられる、という罠に引っかからなかったか。ではデックスの高い順番からです。まずデックス16の教授からで、クリーチャーたちは最後です。早いわね、教授。12の私が一番遅いって、どういうことなのかしら。教授って、実はスポーツ選手になった方がいいようなステータスなんだよね。双葉に拳。初期値で50以下。怪物は、回避、も、受け流し、もしません。日本はね、放置国家なんだよ。命中、ダメージがあったように、見えます。ただ、普通の人間の皮膚よりも、若干硬い感触がありました。教授が、あんなに乱暴に怒っているの、初めて見たわ。ボクサーが、アングリー精神で、闘争心を高めるのと同じ効果ね。次、X14 行きます。白衣をバッと広げて、厨房から隠し持ってきていた、包丁を双葉に投げます。投げた包丁がざくりと傷をつけます。双葉ちゃんが集中攻撃されてますね。完全に殺しに行ってる。容赦無用の攻撃だ。投擲75ってすごいよね。ダーツで鍛えた。イケメンだからね。イケメンはダーツが得意。次は富田さんですが。ち、化け物だ。次はデックス13の私です。精神分析で富田さんを落ち着かせられますか？本格的な精神分析は戦闘後になりますが、ひとまず落ち着かせることはできます。やってみます。富田さん、大丈夫よ。あれ、失敗しました。もう無理だよ、あんな怖いものを。落ち着いて。今回は戦闘中は何度でも挑戦できることになってますから、次のラウンドもロールしていいですよ。デックス12、双葉に組みついて特殊攻撃されると対象を投げ飛ばします。地面が最強の武器だ。クキさんの言った、彼女は強いを示すように、武道の足取りで近づいて、武道と組みつきの組み合わせロール。武道は、武道でないと受け流しできない。つまり、武道がないなら、抵抗は 1% よ。足と組みつかれました。壁に叩きつけるように投げつける。ダメージに加えて、コン ×5 の能力値ロールに失敗するとノックアウト状態よ。コンの能力値ロールは成功。ノックアウトはしません。うわぁ、怖い。彼女も、怖い。落ち着いてよ。見たか。これが法治国家の力だ。私は、いずれ、警察のトップに立って、警察をきれいにするわ。双葉は起き上がりながら切りつけてきます。対象はキリコさん。武道組罰さによる受け流しよ。セガールのように振り下ろされた腕を下から制するわ。続いてハルミの方が教授に向かって攻撃。
シネオラー。外れました。次のラウンドのキックによるカウンターで避けつけたことにしよう。宣言通り初めにキック、避けながら蹴る。くはるみの顔が普通に歪みます。君たちに殺された11人はな、もっと痛かったんだよ。すごい正義感ね。完全に僕マーシャルアーツのお株を奪われているね。ごめんね、戦闘系なのに。次、白衣をバッと広げて応急セットの消毒液の瓶を取り出し、狙いは。ダメージを受けているのはスタパだね。アルミはさっき僕が蹴った。分散させる必要はないわ。俺は戦況に合わせて標的を変えられるほど戦闘に慣れしていない。なので双葉一直線で頭あたりに向けて消毒液を投げます。目に当たるとか口に入れとかではなく、大体頭あたり。では普通に投擲ロールどうぞ。消毒液の瓶が顔に当たってバリンと割れました。特にダメージを与える目的ではなく、目でも染みろという心意気です。なるほど。では双葉は命中と回避にマイナス 20% のペナルティを受けます。アルコール臭でむせ返れ。次は戦えない系男子、その次は千春さん。わあ。落ち着いて落ち着いて。精神分析をします。79以下です。どうぞ。はい。なんでなんで。お姉様、飛ばしてるわね。すごいな。彼女が僕に対しても失敗してたからね。彼女の精神分析があまりにも怖かったので、富田さんの正気度が1減ります。怖い。私は怖くないよ。お姉様、人を落ち着かせるときは悠長な方法だけじゃなく刺激的な方法も試してみるのがいいと思うの。うん、次こそは。だから前にも言った通り、いっそ髪の毛をつかむのも手よ。それでこういう風に足を払えば重心がこっちに傾いてと言いながら双葉に去ると。一足りない。集中して。そうね。では春美は教授となぜか大満モードです。ブオンと刃物が教授のそばを通り抜けます。教授、かっこいいけど相手の攻撃は当たったら終わり系のダメージのような気がするぞ。バカを言うな。僕の耐久力はまだ13あるの。ワンチャン死にません。ワンチャン。まずは教授から。アルミに組みつきます。なんでキャラクターシートの上から順番に試してるんだよ。しかも全部初期値でやろうとしてるし、この人さすがにもううまくいかないな。最後の武器、小型メスを投げつけます。それはナイフと一緒でいいです。標的は双葉でいいですか。はい、宣言通り投擲ロール。思いっきり投げたけど、スカ。あと少しでキリコちゃんに当たってました。何か後ろから飛んできたわ。はい、では富田さんは残り6ラウンド金切り声を上げていてください。いやー。そしてチハポンです。頑張るよ。緊急事態なのでパチンと頬を叩いて精神分析。落ち着いてください。なんでだろう。8割さんが仕事しないよ。役に立たないな。痛い。あんた味方じゃなかったのかよ。ごめんなさい、そういうつもりじゃないの。やっぱ精神分析は一人じゃダメだな。俺も取っておくべきだったかも。僕が取っておいた方が良かったかもしれないな。親にも殴られたことがないのに。館は完全クリアしてるから全員揃えば余裕でボコボコにできるバランスなのにな。どうせ役に立たないんだからこっちにナイフをよこせ。そういえば包丁持ってた。では次はキリコさんです。繰り返し武道組みつき。消毒液の効果で成功値に届かない双葉は失敗です。こうやって倒すのはダメだったからと続いて壁に顔を押し付けてノックアウトするわ。大根おろしみたいにされちゃう。だんだんやることに容赦がなくなっていくわ。戦ってる間は無表情よ。組技のノックアウトはダメージとの対抗ロールだからまずダメージだよ。現在の耐久力と対抗ロール。叩きつけられた双葉がぐったりと崩れ落ちました。ノックアウト。3ラウンド伸びてます。あと1人。春美は教授と謎の対マン撃、ナタのような腕が震われました。命中。回避は。僕は攻撃したから回避できない。
ネタを受け流せるものもない。教授は、怒ってるだけで本当は戦える人じゃないから大変なのよ。まあ、人並み以上に頑丈だけど。ざっくり。しかし2点だけだった。あと11点。かすり傷だと。アルミに拳。教授のパンチすごいわね。ダメージボーナスとかないんですよね。ないです。腰をひねってフック。ダメージは。さっきから明らかに素人の動きじゃない。はい、ではクキさん。投げられるものをすべて失った俺は、応急セットに残った注射器を取り出し。空気注射。そう。注射器の中の抗生物質を一旦全部出して、それから空気を入れ。双葉に。ちょっと難しい行為なので、医学に成功した上で、デックス ×3 のロールに、成功したら針が通ったことにしましょう。血管を探すのが得意だ。医学 80% です。しまった。怪物の血管はわからない。皮膚で折れた針がクキさんに、向けて飛んでいきました。1点ダメージだけ受けてください。痛い。やっぱり無茶な行為はいけない。接近戦もやめよう。みんな、ダイス目が悪いぞ。二人で戦ってるな。投擲は散々成功させたろ。ぶっちゃけ三人で戦ってるわね。そして金切り声の人、を飛ばして、チハポンどうぞ。わあ、わあ。そろそろ私が落ち着こう。もう、一緒ナイフで戦えばいいじゃない。精神分析やりますよ。私も落ち着くから、富田さんも落ち着いて。成功した。成功したよ。見て。成功した。本当に。2と9は逆じゃない。うん、大丈夫。ようやく。ふわ、ありがとう。うん、どういたしまして。じゃあ、ノックアウトした双葉さんに、さらにサルト。双葉さんをはるみさんに投げつけていいですか？すごいことするな。双葉がぐったりしていて抵抗できない。とはいえ、難しい行為なのでロールに、マイナス 20% で。教授、そこをどいて。X16 のフットワークで、はるみの後ろに回り込む。オン、銃、術。投げられた双葉が、見事にハルミに命中しました。ぶつけられたハルミは、かなりフラフラになってますが、混沌はしません。そしてハルミはさらに教授に、攻撃。双葉ね、教授。ライフで蹴る。現耐久力の半分以上、ダメージを受けたので、ショック判定。成功。持ちこたえる。教授。教授が凄まじい勢いで血まみれに。教授、そろそろ危ないわ。教授、下がって。まだまだ。アルミに拳。傷が開いてしまったか。無理をした教授は傷が開き、2点ダメージを受けました。さすがに朦朧としてきたな。様子見。行動を後ろに回します。では次。お、とうとう目覚めた富田さんです。教授、ここは俺が。頑張って。ハルミにマーシャルアーツキック、70以下成功。うわ、戦闘系だった。素人に守られていたのに。遅すぎた参戦。ゴキン。凄まじい蹴りに、鈍い音が響きます。ハルミは倒れて動かなくなりました。双葉はもうすぐ目を覚ましそうですが、このラウンドならとどめを刺せます。とどめを刺す？とどめを刺した方がいいのかしら？ここはおうち国家だと言ってぶん殴っていたが、警察に逮捕は無理だろう。そうね。無理ね。これは人ではないものね。ああ、やってしまおう。偽物とはいえ、うちの大学の名を貶めたからには、僕も怒りの鉄筋を振るわざるを得なかったよ。偽物だったのかしら？それはわからないけどね。とどめを刺すのであれば、サルトのダメージを、正比の判定は不要です。寝ている状態からだから、地獄もくなく落としだね。壁にゴキンと当たって鈍い音が、響きます。双葉も全く動かなくなりました。そして、二人の体がグズグズに溶けて、消えていきます。完全に、人じゃなかったわね。はぁ、はぁ。いろいろと危ないところだった。二人の体が完全に消えたところで、ち、という舌打ちがどこからか聞こえました。そこから出ていいよ。誰か逃げればもっと面白いものが、見れたんだけどね。その声に、ふん、と笑ってから外に出ます。治療するのは、
トトに出てからの方がいいわね。そうだね。キキ君も入院しないと。うぶ。では全員、外に出るということでいいですか？出ます。マーシャルアーツキックは、とどめを刺しに行っただけだった。最大戦力なのに、いきなり発狂しちゃったからね。本来、一瞬で終わるような戦闘だったのに。完全に戦闘を捨ててる二人がメイン参戦していたというね。ではここからエンディングです。皆さんが独房の扉をくぐると、そこは一面、白い世界が広がっていました。おう。そして気づくと、皆さんは教授の部屋にいました。傷とかはそのままです。ああ、僕の部屋が、僕の血で汚れていく。ここに、凄腕の医者がいるわ。では、応急手当セットに残っていた最後の包帯を使って、治療をするぞ。とりあえずの手当は終わりました。あとは病院に行って適切な治療を、すれば、傷は塞がるでしょう。ここではこれが限界だ。助かったよ、クキ君。とりあえずすぐに入院しよう。そういえば僕も感知したわけじゃないんだよね。富田さんは、私の勤めてるカウンセリングの先生に見てもらってください。すぐにわかることですが、クキさんと教授は12月14日から、キリコさん、お姉様、富田さんは12月21日から行方不明になっていました。それから3日が経ったので、今日はちょうどクリスマスイブです。狙ったような、綺麗なエンディングだね。しまった。いろんな女の子との約束が。クキさんは相変わらずね。この部屋には、あなた方以外にも、両方の館にいた犠牲者全員が揃っています。死んだ人も生き返ってここにいます。それを見て、イエス。と拳を握ります。ルールブックには死んだ人間に、レアウト3チェックという記述が。あれは夢だ。いや、夢だけど夢じゃなかった。俺は助けた。でも夢だった。なるほど。夢の世界で死ぬと大変なことになるけど、それを夢の中で何とかしたという解釈でいいのかしら。クリスマスイブの奇跡ということでいいんじゃないかな。教授は本気モードになるといいことを言い始めるのね。窓の外を見ると雪がちらほら降ってきています。あなた方は司法機関では裁けなかった連続殺人事件、連続行方不明事件を解決することができました。その満足感があなたたちを包みます。いや、満足した。お父様に伝えてもさっぱりわからないでしょうけど、なんせ日本の警察はこの世界ではなぜか無能なことが多いから、行方不明だった人たちが帰ってきたというセンセーショナルな報告をするだけでいいわ。不思議な体験をしたような気がする。僕ら捜索願い出されてるんじゃないかな。今まで1名も戻ってこなかった行方不明者が戻ってきたこと、そして大学生らしい男女の白骨化した死体が凶器とともに大学のグラウンドで見つかったことは、すぐにニュースとして流れます。大学がマスコミで騒がしくなるな。あ、いいや、入院してるし。心に傷を負った人がいるなら、うちのクリニックがお相手をします。そのために私はいるんだもの。カメラマンとしてはね、夢だったかもしれないけど写真を撮っておきたかったな。せめてみんなの写真を記念に撮っておこう。こうして、皆さんの最初の事件は無事に解決しました。入院中の教授にフルーツを買っていくわ。本当は肉とか食べさせてあげたいんだけど。もう、ガツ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 。水分だ。水分だ。俺も入院だな。病院の豪華な個室を借りて入院しよう。点滴を受けて、ぐったりしている。クキさんもまずは、おかゆからよ。ではこれにて2つの館を、終了します。皆さんお疲れ様でした。